以前の雪山の車中泊の注意事項として、ある程度雪跳ねを夜のうちにしときましょうというあのお話をしたかと思うんですけども、まさに今夜それですね。見てください、もうニュースノー10センチ。多分明日の朝までにオーバーナイト30センチいくと思われるので、やはりこの、まずね、入り口周りね、ドアとは言いません。入り口です。私たちの宿なんでね、宿の入り口の周りの雪を、少し跳ねといてあげないと朝いきなりズボってなる。やっていきましょう。続きまして後ろです。まあ排気口周りね、今あんまそんな溜まってませんけども、明日の朝起きてエンジンをかけて暖を取るときにそこが塞がっていると一酸化炭素中毒の危険性があるので、この排気口周りというのはクリアに、こんな感じにね、雪を跳ねといてあげると安心かなと。というわけで雪山の車中泊、こうやってね、今ものすごい降ってます。こういう時はすごくね、一晩で30センチとか積もることとかザラにありますので、やはりこの車の周りの雪跳ねを寝る前にしとくと朝がぜん楽です。ので、前にもご紹介しました、このね、こういう折りたたみ式の簡易的なスコップ、こういうのを積んでおくとこうね、毛が短くなったりとかするんで、こういうのを積んでおくとすごく便利なので、ぜひ参考にしてみてください。そういうわけで明日もフレッシュパウダー滑りに行きますので、今日はもう寝ます。グナイ。おはようございます。時刻は6時です。ドアが開かない。なぜかというと、やばいやばい、50センチ、ほんとどうしよう、これトイレにも行けねえ。災害級パウダー、ご覧ください、見えますか、一晩でこれです。一晩でこんなに雪が降ります。こちら見てください、もう完全に埋まってますが、これ一晩です。たった一晩でこんなに降っちゃうんです。だから昨晩も言った通り、あらかじめ掘っておく必要があるというのはこういうことなんですね。まずマフラー周り、それから両サイド、雪かきをしないとエンジンかけられないんでね。6時から雪かきですよ。マジかこれ、えらいこっちゃで。雪かき完了。いやいやいや、雪かき完了ね。これもし一晩中エンジンをかけて寝るようなことがあった場合、この積もり方は結構やばかったですね。もう車のお腹ぐらい、積雪一晩で50センチいってるので、これ実はね、本当夜中に一度起きて雪かきするぐらいケアしなくちゃいけなかったかもしれません。それぐらいの大雪です。いやー、
大変準備しましょう。今日は The Day。 鳥さん、この雪やばいよ。明るくなってきました。前方が見えるでしょうか。この状況です。うちは雪跳ね終わってますが、まだしてない車もたくさんあります。我が家のエースケの屋根の上見てもらえば分かる通り、屋根上で30センチ、40センチ、オーバーない。これはやばいでしょ。もうみんな朝から雪かきですよ。前回の雪山の車中泊でもご紹介しましたスコップ、ここで役に立ちます。スコップ、絶対ね、雪山で車中泊される方は必須になっております。スコップ。最後まで見てくれてありがとうございました。ぜひチャンネル登録お願いします。せーの、アデュー。